さて、お次はと、題名は、へえ、結婚詐欺ね。すごいね。ああ、確かに男を騙せそうな顔してるわ。どれどれ。あ、本当だ。綺麗なのに全然それを主張していない感じ。私綺麗です、美人です、男なんかとっかいひっかいしてますじゃないのかな。そうそう、どちらかといえば俺が守ってやらないと消えてしまいそうな儚さってやつ持ち合わせてるよ。ほら、吸い込まれそうな瞳だね。しかもどこも下品じゃない。優しさや慈悲さえにじみ出てる。一瞬で好きになりそうだな。なんで泣きそうになってんだよ。悪いことをしたからここに入れられてるわけ。自覚して。まるで君が被害者みたいな顔してる。違うよね。君は加害者。悪いことしたの。そんで、一人目の男は、120万。で、二人目の男は、80万。とんでもないね。しかも二人目の男は裏切られたショックで自殺したらしいじゃん。それほどまでに君のことを愛してたってことだよね。どんな手を使ったら、そんなに男を手玉に取れるんだ。男心なんて自由自在ってさ、心の中じゃ笑ってんだろ。おとなしそうな顔して、中身は真っ黒、キラッキラって感じかな。そんなことないか。でも実際人が死んでんだよ。君が原因で。どういう気持ちだったんだろうね。君に裏切られたって知ったとき。目の前が真っ暗になって絶望してどん底に落ちて生きていくことができなくなって死を選んだ時の気持ち。はあ？自分は関係ないとでも言いたいの？あ？いつまでも自分は悪人じゃないって言い張るつもり？ああ、やだやだ。こういう自覚がない奴はここ出たらまたやるからさ。俺たちが存分に思い知らせてやらないとダメだよね。私は悪いことをしました。罪を犯しました。もうしません。言ってよ。言ってみ。言えよ。言えない？言えって。言え。言え。ほら。言えよ。言って。言って。俺が君の口動かしてやるからさ。苦しそうな顔しちゃって、涙止まんないのな、かわいそうに。でも被害に遭った人はもっと苦しんでるわけよ。どうしたら反省すんのかな。こりゃ手強いかもしれない、まあ。そうだな。君は悪くないんだもんな。普通に恋愛したかっただけなのに、勝手に予想以上に愛されて、勝手に貢がれて、ちょっと連絡しなかっただけで裏切られた、詐欺だなんて騒がれてさ。よくよく考えたら、こっちが被害者なんじゃねってなるよね。ほんと。美しいって罪だね。外見だけじゃなく中身も完璧だなんて。君を作った神様のいたずらにしては残酷すぎるよ。とはいえ、とりあえず謝らないとさ、話が先に進まないのよ。だって訴えられちゃったんだもん。で、素直に罪を償っちゃえば楽になるから。そうだよ。俺たちが悪いようにしないし、周りにはわからないように、特別に。可愛がってあげてもいいんだよ。うん。
辛い時にはよしよししてあげるし、うん、寂しい時にはぎゅーって抱きしめてあげてもいい。ぎゅー、ドキドキしたい時にはよしよし、こんなのもありだしな。もっとって時にはこういうのもあり。やめて。え、そうやって困った顔されると余計にいじめたくなっちゃうな。やめてとか無理ってのはもっとやってって意味だと思ってるから。ほんとかい。困った顔に泣き顔、少し怒ってるようにも見えるね。こういう時の顔の方が色っぽいんだよな。すんげえ俺の好み。俺もすげえ好き。ほら、今なら謝れるんだね。まあ俺たちに謝っても仕方ないんだけどさ。とりあえず練習ってことで。ほら、早く行っちゃえよ。やって。ごめんなさいわ。ごめんなさいって。早く。行って、行って、行って。すっげえ色っぽい声で謝ってくんじゃん。よくできました。えらいでちゅね。俺は聞こえなかったよ。もう一回言って。はぁ、はぁ、吐息混じりで謝られるのたまんないな。ゾクッとした今。君に異常なくらい溺れる男の気持ちわかる気がしちゃったよ。女神の顔した悪魔が死神ってとこだな。好きだな、君みたいな人間。溺れてみたい。ブコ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 。ズブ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 。やったな、もう。そこまで。さあ、すでに君っていう沼に片足奪われてる気がするんだけど。底なし沼に足を取られて抜け出せなくなりたいな。うん、君になら命を奪われてもいいけど、それくらい魅力的で話したくない自分だけのままにしたいって思わされる。このまま攻め続けたら化けの皮が剥がれるのかな、それとも本当に君は女神なのか、男たちが勝手に被害に遭ったのか、君は悪くって悪くなるのか、うわ、俺たちだけが知る真実ってのも面白そうだけど、ね、俺たちしか知らない君の素顔ね、俺は君が女神でも悪魔でもどっちでも構わないよ。なんなら悪魔の方に一票。あら、あらららら。ああ、たまんない。久々にいじめがいのある囚人が来てくれて嬉しいな。ってことで、しばらくよろしく。楽しい時間過ごそうな。ああ。逃げようとしたらただじゃ置かないから。覚えとけよ。いい子に俺たちのおもちゃとしておとなしくしてればいいだけなんだから。簡単だよな。これから、よろしく。楽しい思い出たくさん作ろう。ご視聴ありがとうございました。俺はいつでもここにいる。寂しくなったらまたおいでよ。チャンネル登録と高評価よろしくね。じゃあ